LG から発売されている LGH791 という型番の Nexus 5X ですね。Google と LG によって共同開発された Android を搭載したスマートフォンですと書いてありました。で、今回全くちょっと電源がつかないということで、いつも当店をご利用いただいております海外にお住まいのね、外国人の方ですね。なんかアメリカ人の方ですかね。いつもね頼ってくれるんです。で、いくらですかって、やはりねそこが気になるところなんですけども、ちょっと分かんないんで5000円か1万円ぐらいですかねと。ちょっと分かんないですけど、電池が交換必要だったら 2,3 日かかりますよ注文にって。あ、分かりました、じゃあちょっと 2,3 時間後にまた来ますということで、ラフにね、まるで、コンビニでも行くかのような感じで、ご利用いただいておりますアップルマック。お客様がねご不安にならずにスムーズにご注文いただけるというのはとても嬉しい限り、期待に応えられるように直せないことがあるんで、直したいんですよ。学校の先生、英語のなんかされてる高校の教師の方なんでね、やっぱねプロフェッサーさんとかねティーチャーの人にも負けないようなね、そういうね資格をね、教員の資格をお持ちの方にはもう負けたくないなっていう変な意地があるアップルマックでございます。もうねNexus SIMフリーなんですけどね、これがねなんかね赤い点滅はしてたんです。赤い点滅はねしてた。C 端子の充電口なんだよね。なんかねポッドキャスト聞いてたらこうなっちゃったんですっていうことだったんですけどね、こう肉眼でこう見る限りでは全く原因わからん。急に落ちたってシャットダウンしたって言ってましたからね。一回ゆっくりバラしながらどこか端子が抜けてるとこがあるのかとか探り
LG イサイのバッテリーがあったような、何かな。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしましたよ。液晶じゃないと思うんですけどね。液晶画面とバッテリーとロジックボード洗ってみましょうか。フリーズした。LG はこれ取れないよね。取れる。
電話ありがとうございます。アップルマック神戸店でございます。もしもし。はい。すいません、ちょっとお尋ねしたいんですけど、はい。そちらの方に、はい。お伺いして、アップルの、はい。はい。iPhone のアプリの使い方でした。アプリの使い方は、ちょっとね、一回これでつくかどうか試験したい。つかないかな。ちょっと充電していきたいと思います。じゃん。つかないかなって感じですね。赤くね、たまに点滅するんですけどね。つかない。つかないよね。これね、買ってもね2万円ぐらいなんですよね。ご覧のスポンサーの提供でお送りします。金 Hi, we're Apple Mac Kobe. We are available to repair any devices by mail, no matter what devices you have. Also, we are available to repair Windows, iMac, iPad, iPhone, Android, iQOS, and any other video game. We will reply your message by email whenever we got message from you. We are open from 11 a.m. to 8 p.m. on any day except Monday and Tuesday. We are looking forward to seeing you. Bye. あんまりね長くやっちゃってもって感じなんですけどね。かな。多分後ろのねやつ全部閉めないとねつかないとかもあるからね。収まりが悪い。
赤ランプがねピコピコ光ってるんですけど、どうでしょうね。ちょっともう一回見ます。
若干赤くねピコピコはね光るんですけどね、まあちょっともうちょっと見てみたいと思います。充填して、治りましたねよかったよかった、よかった、マジね、すげえ紹介してくれる先生なんですよ。おっしゃ、これでさすがやいうことがね、ノーライセンスノーライフですが、もうね、ノーライセンスの僕も、ちょっとね役に立つことができると言ったことが大手振って言えます。治らない時もちろんございますので、その時は、お許しください。はい、まあ治ったんで OK。 はいでね、ネクサスや、ね、海外のスマートフォン、エクスペリア、ギャラクシーとかね、ぜひ治んないだろうなと思ったり、修理料金どこも高くって諦めていたりした時は、プロ中のプロアップルマックよろしくお願いいたします。ありがとうございました。